時刻は夜8時を回りました。日曜日の憂鬱の時間です。日曜日の憂鬱の時間です。番組パーソナリティの、カットしない美容師、中間公宏と戦わない弁護士、工藤敦子です。よろしくお願いします。お願いします。この番組は日曜日の憂鬱な時間を明日への希望に変える番組の内容となっています。ぜひ最後までご視聴お願いします。また番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは797@fmgino1.com 797@fmgino1.com までお願いします。YouTube でも、同時に、配信してますので視聴できます。fmgino1 から、日曜日の憂鬱を検索していただけると、ご視聴できますので、こちらも合わせて、お願いします。よろしくお願いします。はい。そして8月第1回目ですね。はい、そうですね。ね、今に7月はなんかもう、もう終わったのっていうぐらいの感じでしたけど。ね、早かったですね。そして暑かったですね。うん、暑かったですね。ね、はい、もうね、夏休みに入って、はい、もう少しで折り返しぐらいになりますよね。そうですね。もう7日、もう1週間ですからね、8月入って。ね、ちょっと入って1週間。はい、ね、このぐらいからね、夏休みの宿題片付けてればいいんでしょうね。そうですね。うん、敦子さんはどうでした？どっち派ですか？ギリギリまで貯める方か、7月中には終わらしとくか。計画的に立ててるタイプですね。ああ、やっぱそう。これやろうって決めてて、はいはいはい、好きなものから早く終わっちゃうんですよ、宿題の中で。ああ、なるほど、なるほど。最後まで残っていくのが、はい、選挙ポスターの絵を描くとか。選挙ポスター？なんか選挙の絵とか描きません。そういうのはちょっとなかったですね、そういう。なんか絵の課題ってあるじゃないですか。ああ、絵の課題、ああ、そうですね。でも選挙ポスター、ああ、どうなんでしょう、うん。っていう課題の時、なんかすごい覚えてるんです。ああ、そういうのがギリギリになってはいくんですけど、でも、31日までとかはなんなかったですよ。ああ、はい。さすが。さすがですか。中間さんは。いや、もう大体31日に全部終わらせるって感じですね。自由研究だけちょっと苦戦しながら31日に全部、一番必殺技があって、うん、氷を、塩と砂糖と何もないでどれが一番早く溶けるかっていう、はい、自由研究でも何でもない研究やったり、あとリトマス試験紙買ってきて、はいはい、中性、酸性、中性、アルカリ性を全部調べて貼って終わるっていう。おお、いいじゃないですか。ずるい人だったんで。それ、鉄板なんですか？いや、わかんないです。編み出したんです。最終日に1日でできる自由研究。そっかそっか、自由研究ね、ありましたね。そうなんですよね。ああ、なるほどです。そっか。あ、でも私、大人になってからの方がギリギリ派になっちゃいましたね。ああ。ギリギリでも間に合えばいいって。大体ですね、僕の場合はね、あれなんですよ、7月中に終わらせようと思う計画を立てるんですけど、結局終わんないっていう。ね、めんどくさい、やだ、やだってなって、結局8月31日に全部駆け込むっていう。素晴らしい。パターンです。おーい。はい。ということで、ちょっとお答え。はい。はい、はい、東京都練馬区の、浅草の辛坊さんから。はい。はい。髪の毛のいつ洗う？クエスチョンマーク。私の場合、髭剃りを夜、髪を洗うのは朝の分業です。理由は若い頃寝癖がすごくて苦労することから、朝シャンプラス朝風呂です。風呂が好きなので、ほぼ毎日2回風呂に入っている時が一番ハッピータイムですっていうことです。うん、お風呂ね、はい、ハッピータイムですよね。
はい、これに付随してもう一件、はい、はい、お願いします。茨城県のつくば市在住の、ファイヤーファイヤーさんから、はい、朝シャンが NG ということでしたが、なぜいけないのか理由が知りたいです。ちなみに私は朝シャン派です。はい、うん、これ本当に知りたいですってことなんで。わかりました。ここはもうぜひぜひ仲間さん、あのね、夜にお湯で洗い流してからいいシャンプーをするのがベストっていうお話をね、はいはいはい、この前してくれてたんですけれども、ね、じゃあなんで朝シャンはいけないんでしょうか。うん、朝シャンがいけないっていうわけじゃないんですけどね、だいたい夜の10時から、うん、よくまあ多分聞いたことあると思うんですけど、10時から2時の間に代謝っていうのが起こるんです。うんうんうん、その時にホルモンとかが結構活発に変化していくので、うん、なるだけそこまでにちゃんとこうリセットしておく必要があるんで、夜洗った方がいいですよっていうことなんです。で、髪の毛が生えたり伸びたりするのは夜のうちに伸びるんで、うんうん、はい、その間に、その前にちゃんと何ですか、一日のリセットを終えて、その成長の準備っていうか、そういう意味で夜に洗った方がいいですっていう意味なんですね。なるほど、頭皮をきれいにしておくんですね。はい、そうですね、はい、そっかそっか、はい、でも10時から2時ってね、なんかダイエットとか何でも体のゴール時間ですもんね。はい、そうなんですよ、人間のサイクルはもう大体そうなってるので。うんうんうん、なるほどです。ファイヤーファイヤーさん、はい、はい、朝シャンがいけないというわけじゃないけど、うん、洗ったがよりその代謝が良くなるっていう意味でですね。なるほどです。はい。はい。なんか、納得いただけましたでしょうか。はい。お便りありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい。はい、じゃあ、ここで一曲お聴きください。森高千里さんで、私の夏です。はい。はい。では、はい、ここお便りというよりもですね、今、うんうん、敦子さんにちょっと僕、個人的な、うんうん、質問というかですね、ちょっといろいろ視聴者の方にもお伝え いただきたい内容なんですけど。はい、ありがとうございます。はい、ADR、裁判外紛争解決手続きについて、うんうん、なんか最近よく聞くことなんですけど、この裁判外紛争解決手続き、ADR っていうのは、うんうん、最近に始まった言葉なのか、もう昔からある言葉なのか、はいはい、メリット、デメリットとか、あと、まあ、その内容っていうのをですね、うんうんうんはい、お伺いできればなという。わあ、ありがとうございます。オープニングでも戦わない弁護士って言ってる私なんですけれども、はい、私が取り組んでる活動の一つが ADR なんですよね。はいはいはい、でなんかあまりね、皆さんこう聞き慣れない言葉かと思うんですけれども、ちょっと最近はね、知ってますって言ってくださる方も増えてるんですけど、まあ、英語でオルタナティブディスピュートリゾリューションって言って、はいはいはい、日本語で言うと裁判外紛争解決手続きって言うんですけれども、はい、要は裁判所にまでは行きたくないんだけれども、はい、専門家には間に入って、公正中立な立場で話を聞いてお二人にとって一番いい解決策を探していくっていうのに合ってるんですよね。で、はいはい、本当にどんな分野でもあると思うんです、 ADR って。いろんな資料もやってってますし、資料じゃなくてもやってるかもしれないんですけれども、はいまあ、そこはこうね、いろいろ機関とかもあるとは思うのですが、まあ、私がやってるのは離婚の ADR ですね。で、そう、裁判所と何が違うんですかって言われると、例えば、まあ基本的にこう ADR って、まあ、裁判所の調停もそうなんですけれども、お話し合いの場所なんですよね。で、別にその2人が対立してるっていう構造じゃなくって、何がこう通常のスタンダードな考え方なのかとかが分からないから、間に入ってほしいっていうスタンスの、もうちょっとこう何ですかね、争ってないお二人の間に入る感じなんですよね。あ、はいはい、私はそこがすごい好きなんですけれども、はいはいはい、でどうしても裁判所に行っちゃうとやっぱりこう対立構造になってしまうんですよね、システム上。はいはい、でそれよりはこう ADR、
できれば最初にちょっと ADR 試していただいて、それでもダメだったら、もちろん裁判所は大事な機関なので、そこでね、はい、最終的には裁判所の判断を受けるっていうのはいいと思うんですけども、ぜひなんかその前にこうソフトな解決策もあるよっていうのは知っていただきたいなって、はいはい、うんうんうん、でも実際にその ADR で解決した案件っていうのは結構あるもんなんですか？そうですね、多分ねまだ割合は少ないと思いますね。まあ、私はそこに関わってるのは離婚なので、はいはい、そこの部分しか詳しくは分からないっていうのはあるんですけれども、でも何ですかね、利用される方の満足度は高いと思います。話を聞いてもらえるっていうところは手厚いと思うので、でなんかこう何をしたいのかっていう、どうしたらこう2人が幸せなのかっていうスタンスでお話聞いてるので、はい、まあそのあたりでお気持ちの満足度が高いかなって思うんですよね。こうなんか本当に、はい、なんかもしこうリスナーの皆さんとかでも、例えば弁護士に相談に行ってちょっと冷たく感じてしまったって思われる方いるかと思うんです。なんか聞いてもらえなかったって。で、それをこうなんか、じゃあ弁護士がなんでそういうふうに印象を受けられてしまうのかっていうと、弁護士は基本的にまあ裁判所の判断っていうのがもちろん、どうなるかっていうのを分かりながらお話は聞いてるんですよね、はい、でその中でそう裁判所に通じるお話と通じないお話があるわけですよ、はいはいはい、法律的に考えたらそこの部分争点から外れちゃうよねっていうようなお話とかをこうお話聞きながら勝手にこうやっぱり判別してるんですよ、はいはい、で言ったところで裁判所聞かないだろうなとかそういうのも分かっちゃうんですよね。だからここ深く聞いてもあんまりその裁判ファンの、ね、勝敗には関係ないよって思ってるとやっぱ薄くなっちゃうんですよ。でそうじゃなくてこっちこっちってなっていって必要な情報を取ろうとするんです。でそれはしょうがないと思うんですけれども、はい、だから、まあまあ、裁判所だとねどうしてもその判断なので、もしちょっとなんか弁護士にそう思われてしまった方がいたら、まあ、そういうふうに聞いてるからなんですよっていうのはお伝えしたくて、でも私がやりたいのはむしろそのお気持ちの方っていうので裁判所には行かず戦わない弁護士っていうのをはい一応してますADR は基本的にやっぱり弁護士がやるものっていう感じなんですか？そういう弁護士資格でやる場合もありますし、他の資の料もやってますよ、はいはい、行政書士さんでやるとか、機関的にあるっていうのは、はい、分かってますね。あ、それはその仲裁に入るっていう意味では同じっていう意味で、例えば他の資料の方もやるっていうことなんですか？そうですね、まあ、ただどこまでそれがこう認可されてるのかっていうのはちょっとよくわからないですよね。その期間によると思います。どこまでそのなんか法的効果を持てるのかっていうのは、はい、ちょっとそこのなんていうんですか、期間によるのかなっていう。それはもう最近のトレンドなんですかっていうわけじゃなくて、トレンドね、もうトレンドにしたいですけどね。すごい、ね、アメリカはもともと盛んなんですよ。で、はいはいはい、ADR 専門の弁護士とかもいるので、はい、すごくその認知度が高いんですよね。で、日本はあるんですよ、前からあるんですけれども、やっぱり認知度が低いっていうのがあってもったいないなって私は思います、そうなんです。特にね、離婚とかだと、やっぱ最後まで2人で話した方がいいと私は思いますけどね。うんうん、はい。間にね、まあ、弁護士とか裁判所が介入するよりも、もうちょっとソフトな、扱いがいいんじゃないかなって思ってます。でも最初からその離婚ってなった時に、最初から私は ADR でやっていきたいみたいな人っているもんなんですか？あ、います。もう ADR でやりますって言って。はいはいはい。うんうん。あ、じゃあ裁判所行かなくて、裁判所かませずに。うん、うん、あ、結構そういう方がいらっしゃいます。そういうふうに争いたくないんでって。
なくて、ちゃんと話したいんだけども、ちょっと2人だと冷静になれなかったりするところがあるから、うーん、でも第三者が入って話を聞くってすごいいいことだなって思ってるんです。なんか2人だとね、ちょっとヒートアップして終わっちゃうところもあるかもしれないけども、はい、誰かが入ることによってちょっとまたね雰囲気も変わりますし、はい、そこから復縁することもあるんですか？あります、正直あります。 ADR 私調停者やってますけれども、はい、どっちでもいい、どっちに触れてもいいって思ってるんですよ。離婚でも婚姻継続でも、はいはいはい、でそういう場合は円満調停あります。婚姻継続っていうことで、でもただこう何か揉めてる、ちょっとは揉めてるからそういうお話になってくるので、そういう時はなんか一緒にお約束事を考えます。うまくやっていくためにどういう約束があったら2人はやっていけますかっていうので、まあ、それをまとめるお手伝いをするっていう形で、なるほどね。ぜひぜひ、優しい世界なので ADR ご利用ください。私が調停者しているところは家族のための ADR センターというところなので、はい、ぜひ皆さん離婚テラスと検索していただければ出てきます。あ、はい、よろしくお願いします。はい、なんか周りでちょっと悩んでる方とかにもお伝えいただけると私は嬉しい。そうですね。そうですね、はい、なんか長い時間ちょっと ADR に、はい、ありがとうございます。沖縄でも ADR はいけるんでしょうかね。いけますよ、いけますよ。私がやってる ADR はほとんどオンラインなんで、あ、はい、地方でも全然海外でも大丈夫です。はい、ぜひぜひ。なるほどね、うん、選択肢の一つとして置いていただければなっていうのは思います。あ、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ADR、多分知らない視聴者の方も多いと思うんですけど。うんうん、そうですよね。ぜひ、うん、ぜひちょっと頭の片隅に置いといていただけると、はい、人生が楽になったりするので、おすすめします。はい。はい。はい。ありがとうございます。いい感じです。ね、はい。じゃあ、ここで一件お便りを、もう一回。お便りいきましょうか。はい。千葉県の、柏市、はい、中の、どこでもサックスさんから、ですね、若白が治らないということでショックですが、ケアをしながらやっていきたいと思いますということです。で、ここのところ体調が悪かったのですが、元気を取り戻してくるとともに飲みに行きたい欲が高まってきました。お二人ともお酒が大好きだと存じておりますが、おすすめのフラッと行けるセンベロスポットあったら教えてほしい。センベロってなんか、はい、中間さんすぐ意味わかりました？センベロって。いや、あんまり。何ですか、センベロって何なんですか？1000円でベロベロですよね。あ、そういうことなんですか。はいはいはい。なんか、そうそう、そのこと、そうそうそう、だから その1000円ぐらいで楽しめる、そういうこう気軽な、カジュアルな飲み屋さんが並ぶ場所っていうことですよね。はいはいはい。なんか多分赤羽とかですよね、もともとセンベロって言われたのは。ああ、そうなんですね。そうです。調べたもん、センベロ。うんうん。あとでも、王子とかもそうかもしれない。なんかそういうところが、はい、いろんなこう、何、立ち飲みかもしれない。そういう居酒屋さんが並んで。ああ、めっちゃ東京北区ですね。北区ですね。そうかも、そうかも。そのイメージかも。センベロね。1000円でベロベロ。あ、なるほど。1000円でベロベロ。そうそうそう、そうですね。うんうんうん、そうなんですよ。おすすめって言われても、ここって、そうですね。そのぐらいかな、浮かぶのは。センベロという言葉がちょっと衝撃すぎて。あ、本当ですか。でもなんか小耳に挟みますよね、せんべろ。聞きますね。ね、はい。どこでもサックス教室さんもそろそろ見たいんですかね。はい、そうですね。この元気を取り戻してくるとともに飲みたいっていう。
そうですよね。でも、外で飲みたいですよね。そうですね。外食したいです。はい。ぜひそういう時は、うん、東京の北区の方に。あ、そうですね。東京北区の方がおすすめですね。はい。そう思います。うんうんうん、そうですね。うん、なんかでもちょっとすごい地方になっちゃうっていうか、あれだけども、あの、この前、川崎の溝の口に行ったんですけれども、はいはいはい、かなりですね、そのシャビーな感じのですね、はい、センペロ街が広がってました。おー、なんて言ったらいいんだろう。なんかちょっと昭和チックな感じ。ああ、はい、はい。うんうん。ノスタルジー感じるみたいな。ああ。いいところでしたよ。すごい。溝の口。溝の口。はい、ちょっと、あの、はい。全国的にはマイナーですよね。はい、はい。うん、そうなんです、うん。なんか安かった気がする。溝の口ってちょうどあれですよね。その、東京と神奈川の境ぐらいのところですよね。そうだと思います。うん、そうですよね。え、でも、うん、そうですよね。うん。ターミナルですよね。ターミナル駅です。はいはい。いろいろこう中継するところですね。その、うんうんうん、いろいろ線がつながってる。うん。はいはい。そうですよね。そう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 。ちょっとなんかね、宜野湾の方には、果てな果てな。そうですね。はい、はい、です、まあ、沖縄行きたいですね。行きたいですね。特に、ね、なんか今意外と沖縄の方が涼しかったりするんじゃないですかね。あ、そうかも。暑いですよ、ね、もう暑いですね。暑い、はい、うんうん、はい、じゃあそろそろ、ね、はい、あの、あつこの手相コーナー、はい、ということで、はい。じゃあ、はい、あとこの手相コーナーいきますね。はい、はい。今日はちょっとね、皆さんが、右脳派なのか、左脳派なのかを判断するのをしようかなって思うんですけど、はい、じゃあ、まずちょっと手相の前にですね、こう手を組んでください。はい、手を組む。はい、はい。手を組む。その時に、下になってる親指は右手ですか、左手ですか。下、左手です。なるほど。腕組むと。腕を組んだときに下になってるのは右手ですか左手ですか。左手です、うん、左手ですね。なるほど。そうするとこれ左脳派なんですよね。あ、でもそれはもう多分左脳ですかね。で、手相で見る場合なんですけれども、手相は何で親指と人差し指の間から出てる生命線と、はい、頭脳線があるじゃないですか、はいはい、それの最初の視点がくっついてるかどうか。あ、くっついてない。そう、確か中村さんくっついてないって前言ってたなと思ってて、はいはい、くっついてないと右脳なんですよ。よく手相ではね、島田秀平さんとかが空気読めない線って言いますけれども、はいはいはい、離れてる人は、何ですかね、右脳派なんですよ。おー。だからちょっと中間さんは両方あるのかな。そうですね。ね、私そう全部ね、くっついてるし、左脳派なんですよね。あ、まあ、右脳はね、直感とかインスピレーションとか芸術とかですね。はいはい、で、左脳は分析したりとか、計画立てたりとか、そういうところを重視するって。うん、そうですね。まあ多分左脳ですよね。左脳かな。中野さん右脳に憧れてるんですけどね、私。いやいや、それは誰もが多分そうですね。ね、そうですよね。はい、じゃあそろそろ、はい、エンディングのお時間に近づきました。はい。はい、皆さん。1週間暑かったですけれども、はい、1週間元気でお過ごしください。はい、ですね、この番組は、毎週日曜日の夜8時から、放送してますので、また来週もぜひご視聴していただければと思います。はい、また来週日曜8時にお会いしましょう。はい、お会いしましょう。はい、はい、ありがとうございました。良い1週間をおやすみなさーい。